この機械は車のオイルレベルゲージの穴からオイルを抜き取る道具です。エアーの力でボンベの中を真空にしてオイルを吸い取ります。レベルゲージの長さをあらかじめノズルの長さに合わせて指で押さえておきます。元々の廃油の位置にテープで印をつけておきます。左の赤い目盛りがリットルで右がガロンです。そこから 3.4 リットル抜ければ OK です。この機械を買った最初の頃は下のオイルパンのドレンを外して本当に抜けてるかよく確認しました。一滴も出ないのがほとんどでした。あとは 0W20 のオイルを 3.4 リットル補充して終了です。もちろんオイルのレベルも念のため見て一度エンジンをかけてエンジンを切り再度レベルを見ます。